嚟咗呢個我哋今日嚟呢度搭呢架巴士去穿越。我哋而家咧搭緊呢架巴士啦，就準備去穿越一番街嗰度行一行啦，少少小江嘅風情啦。咁啊，不過佢哋唔食鰻魚飯啦，嗰度出名係鰻魚飯嘅。唔知咁佢哋食咩好啊？如果我食鰻魚嘅，咦係喎，有其他嘢食嘅應該都。はい、切りませんか。で、有冇啱？我呢啲好傳統嘅。成個番薯啊！美味しいですよ。どうぞ。こちらのもなかもおすすめです。こういう形で作っていただくもなかです。こちらの包装が紫芋、こちらがお茶。2種類の皮で中のあんがこちらのチェリーがセットで入っています。はい。威化餅。呢個要擺嘅。いらっしゃいませ。どうぞ。おお、すごいですね。啲鰻魚卷啊，哇，好香啊！200円の回収になります。なところで待ってる待って細包包。そういうところも。河味咁樣。